カテゴリーフライティ準優勝作品をお届けします。手羽姫萌えやイテプアラウ。年齢も住んでいる場所もダンスの経験も違う10代のダンサーがタヒチアンダンスを通じて出会ったこの瞬間、今だからこそできる踊りでタヒチの神話を、歴史を、文化を伝えます。その昔、手羽姫とタールワという愛し合う2人がいました。神々は2人の結婚に反対しましたが、子供を1人だけ授けました。しかしその子供には6歳になると連れ去られるという呪いをかけたのです。神々の呪いにより翡翠色をした珍しい花に姿を変えられた女の子、辛抱強く待つことができる男性だけがこの呪いを解くことができることが分かり、たくさんの若者たちが少女を探しに行きましたが、花を見つけることができずにシダに姿を変えられてしまいます。14年が経過し、一人の若者がついにその花を見つけました。5日間花の前に立ち続け、苦しみに耐えた6日目の夜、ついに花が開き、美しい女性が現れたのです。そして2人は結婚し、この翡翠色の花のように多くの子に恵まれました。この物語を私たちはオテアで伝えます。